僕はあの中学の時から、駅伝始めて、まあ、そのきっかけとしては、まあ、僕は、まあ、運動神経があまりにも悪すぎて野球であったりサッカーであったり、まあ、そういうことが全くできなくて、走りができたら大体、まあ、他のスポーツもできるようになるだろうっていうことでやったら、まあ、あのたまたま伸びて、でそのまま続けてるって感じ。僕はソフトボールと、小学校の時ソフトボールやったんですけど、まあ、それと同時に父親が陸上の大会に勝手に申し込んで、でその出た大会で、まあ、いい結果が出たので、まあ、中学校から本格的に始めました。寮生活っていうのが全く初めてで、まあ、こうやって24時間結構誰かと、家族以外の誰かといるっていうのが初めての経験で、先輩方であったり、まあ、後輩たちに結構関わる中で自分のできないことであったり、まあ、直さないといけないところっていうのが、まあ、しっかり見えてくるようになったかなというふうに思います。まあ、結果は、まあ、高校時代より早くなったんですけど、まあ、練習面とかでも高校時代よりもしっかりと練習するようになったり、まあ、真面目にはなったと思います。真面目、はい。あ、まあ、今年はまあ学年的にも上級生になったので、やっぱしっかりと結果を出してチームを少しも貢献とともに引っ張っていけるように頑張っていきたいと思っています。まあ、5000m で13分台を出したいと思っています。まあ、僕の場合はまあ岩見とかと比べたら結構学年の中でも力がちょっと差がついてしまっているので、まあ岩見であったり、まあ、そういうここについていって、来年の箱根県、再来年の箱根駅伝狙っていけるようにしていきたいと思ってます。まあ、できれば10区がいいなと思ってて、僕起伏があるコースって結構苦手で、もう平坦なコースがいいんで、まあ、ビル風とかも結構強いんですけど、10区の方が自分には向いてるんじゃないかなというふうに思ってます。普段は朝9時とかまで寝て、まあ、そこから友達とご飯行ったりしてます。まあ、月1回はまあ映画館に行って映画を見たり。映画最近何見ました？とコナン見ました。面白かった。面白かった。僕はだいたい朝結構 早めに起きて、まあ、5時とか6時ぐらいから電車に乗るのがすごい趣味で、こういうふうに、まあ、切符でいろんな場所行ったんですけど、まあ、最近行ったのが伊豆の方と、あと、沼津の方と行ってきて、僕が結構好きなのは小田急のロマンスカーでも、なんか白いロマンスカーがあるんですけど、1両目と2両目の間に台車があるんですよ。なんか言ったら分かるか分かんないけど、なんか僕の乗り鉄の趣味からしたらまたちょっと別のものなんですけど、案内幕サボって言うんですけど、まあ、これとかこういうのとか電車の部品であったりとか、まあ、そういうのも集めたりしたり、部屋のドアにこれかけてて、この分だけ部屋のドアが重くなっちゃうんで、部屋人がいつもこれどうにかしてくださいよって言って、誰も僕の趣味分かってくれる人がいなくて、もう週末一人でいつも朝早く一番に寮出て、で一番遅くに帰ってくるんで、多分周りみんな今日はどこ行ったのとは聞いてくるんですけど、多分一緒に行こうっていう気になってくれる人はいないよね。じゃあ今度用意くん。いや絶対いいっすよ。助けをつなげ質問駅伝、イエーイ。と前回のクリップで産方さんから、一生やりたいことができないか一生彼女ができない、どちらがいいですかというのが2人に質問があったので、こちらにまずお答えしていただいてもいいですか？僕の場合は、まあ、一生やりたいことしか、やりたいことしかできない方を取ります。まあ、僕今まで彼女ができたことがないので、まあ、彼女ができるっていうものがどうなのかがちょっと分かんないのと、まあ、今、まあ、まさにやりたいことしかやってないんで、まあ、今のまんまでいいかなっていうふうに思ってます。僕はギリギリなんですけど、将来的なことを考えたら一生やりたいことができない方を選びます。次に能島選手と早田選手に向けて2人に質問を考えていただきたいと思います。馬
生まれ変われるとしたら何になりたいっていうことで、野島と早田には、まあ、面白い答えを期待してます。野島早田ちゃんと答えろよ。バイバーイ。